令和第2弾。今度の仮面ライダーは文豪にして剣豪、仮面ライダーセイバー。遥か昔、世界を作った一冊の本があった。その本には神話、物語、生物や科学技術、歴史などあらゆる知識が書かれ、本の力により人類は発展を遂げた。大いなる力を持つ本を守り続けてきたのは聖剣に選ばれし剣士たち。だが一人の剣士が裏切り、その力を我が物にしようと争いが起こった。戦いの中で力を持つ本はバラバラになり、世界の均衡は崩れ去った。その戦いは今なお続いている。今こそ世界が交わる時、物語の始まりです。裏切りの剣士カリバー、そして本の魔物メギドが動き出す。世界の均衡を守ってきた組織ソードオブロゴスもその兆しを感じていた。世界が繋がっちまったのか。トーマとメイは本をめぐる戦いに巻き込まれていく。我々はこの本を完成させ、新たな世界を創造する。本で世界を作る。確かに本には世界を変える力がある。だけどそれは人々を幸せにする力だ。絶対にみんなを救う。ソードライバーブレイブドラゴン。かつて全てを滅ぼすほどの偉大な力を手にした神獣がいた。烈火抜刀変身。交わる時、真紅の剣が悪を貫く。聖剣、火炎剣烈火との出会いがトーマの運命を大きく変える。ジャックンとドマメの木、烈火抜刀。ワンダーライダードラゴン、ジャックとマメの木、水星剣流れ。剣士の誇りにかけ、世界の均衡は僕が守る。はっ、ライドガトライカー、ヤコスピーディー。聖なる刃が全てを救う。物語の結末は俺が決める。新番組「仮面ライダーセイバー」9月6日日曜午前9時、テレビ朝日系にてスタート。